発表されたゴルフリゾートが6つあります。コロナの新規感染者数が下がっている、そういうようなところからも規制緩和が行われているのだと。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイの現在の情報をお伝えします。今後タイへの渡航を考えている方、そして将来的にタイはいつ行けるのかと考えている方、タイの現在の情報、今後の情報が気になるところですよね。つい先日、タイでは規制が緩和されたところもありますし、少しずつではありますが、明るい兆しが見え始めています。今回お話しするポイントは3つ。まず1つ目がタイの現在のコロナの状況。そしてもう1つがタイへ入国する際には2週間の隔離が必要になるんですが、その際にゴルフ検疫という方法が発表されましたので、それができる場所も発表されたので、そのことをお伝えさせていただきます。そして最後にはおまけとして、私の旅の体験をもとにアフリカの食事、主食はアフリカでは何を食べているのか、そういったことをお話しさせていただきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話、入国情報、おすすめスポットや最新情報、いろいろとお伝えしています。動画を見てみて面白かったなと思った方は、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまず1つ目、タイのコロナの状況、そちらをお伝えしていきます。それでは記事を見ていきたいと思います。バンコクポスト1月17日になります。タイは1月の17日日曜日に374件の新規感染者を発表しました。そしてこの374件のうち321件が積極的な症例発見によって、主にサムットサコンで発見されました。それ以外の43件は通常の医療制度を介して発見された局所感染であり、10名は最近海外から到着した方から見つかったということです。で、この積極的な症例発見によって321人が発見された、主にサムットサコンということなんですが、これはどういうことかということなんですが、その前に通常に見つかっている43件について、どこの地域で見つかっているかということをお伝えさせていただきます。サムットサコンで24件、バンコクで10件、アントン、コンケン、ノンタブリからそれぞれ2件、その他アユタヤなどから1件というようなことで見つかっているということです。この感染者と、あとは外国から入ってきた10名、この53人が通常の業務で発見されている件数ということなんですね。じゃあこの積極的検査ということなんですが、少し参考事例としてチョンブリー県の保健局がこのような発表をしています。1月16日、チョンブリー県の公衆衛生局からタイに滞在している日本人の方などを対象に、昨年末の2020年12月20日から31日までの間でシラチャーのスナックなどを訪問した方はコロナウイルスの感染検査を受けるように通知がありました。この通知に関しては日本語版がありますので、特にシラチャーに住んでいる日本人の方はご覧くださいというような、そういった通知がここにあるんですね。このような形で、例えば今の日本は症例が出た人は病院に行って、それで発覚するというようなことをやっていて、自主的に病院に行ってそれでコロナが発見されるというような流れが多いと思うんですね。またクラスターが発生しているところでは、そこで全員がコロナ検査を受けたりとか、そういうことをしている状態だと思います。で、タイでも同じようにクラスターが発生したところでは積極的に検査を受けてくださいというような、そういったことをやっているんだと思います。それで発見されたのが321人だったということになるんじゃないかと思います。そしてそのような状況ではありますが、サムットサコンに関しては規制緩和の報道がありました。第2波で最初にクラスターが発生しているサムットサコンでは最も厳しい規制が設けられていたんですが、規制の緩和が行われました。それがこちらになります。まず理髪店は午前6時から午後9時まで営業可能とする。またサムットサコン県内の8区を除いてレストランの店内営業を可能とする。営業可能時間は午前6時から午後9時まで。それ以外の時間帯はテイクアウトのみで営業をしてくださいというようなことで、このような規制緩和が行われているということなんですね。もちろん検査によってある程度のコロナ感染者は見つかったわけなんですが、タイ全域を通してもだんだんコロナの新規感染者数が下がっている、そういうようなところからも規制緩和が行われているのだと思います。ちなみになんですが、最近私の知り合いの日本人がインドから日本に帰ってきました。そしてインドの状況を聞いたんですが、インドに今月末に戻るらしいんですが、インドは現在出発前の日本での PCR 検査が陰性であれば飛行機に乗って隔離なしでインドに入国できるらしいです。それはなぜかというと、インドでも感染者はたくさん見つかっているんですが、重症になる人がすごく少ないらしいんですね。なのでインドにいるとインドの人たちはそこまでコロナのことを気にしてないというような話をしていました。ですのでここから私の想像になるんですが、
やはり変異ウイルスであったとしても、従来のこれまでのコロナウイルスであったとしても、暖かいとある程度毒性は弱まっているんじゃないかなと思います。日本がこれだけ今重症者が増えているのも、やはり寒くなって毒性が強くなっている、そういったことも考えられるんじゃないかなと思います。それはタイのデータを見てもそうじゃないかなと思うんですが、タイはこれだけ今コロナのことで制限をかけているわけなんですが、実はですね、この14日間での死亡者数、1月の3日から16日、死亡者数何人だと思います？この14日間での死亡者数6人なんですね。じゃあ前年の3月から今までの死亡者数、タイでは何人かと言いますと70人なんですね。これくらい死亡者数が少ないんですよ。やはり暖かいとある程度毒性は弱まっているんじゃないかなと、これは私個人が勝手に思ったことなんですが、そういったこともあるんじゃないかなと思いました。それではですね、次にゴルフ検疫の話題、こちらをお話しさせていただきます。ゴルフ検疫というのはタイに入国した時に2週間の隔離が必要になりますが、その時にゴルフができるというような、そういうような施設を開放するという政策なんですが、ついにその施設が発表されました。こちらは TAT ニュースからになります。1月13日、バンコクの公衆衛生省の緊急オペレーションセンターは、外国人が隔離中にゴルフができるような政府が承認したゴルフリゾートのリストを発表しました。その発表されたゴルフリゾートが6つあります。まず3つがカンチャナブリからになります。ミダゴルフクラブ、エバーグリーンゴルフクラブ、ブルースターゴルフコース、こちらの3つになります。そしてナコンナヨクから1つ、アティッタヤゴルフ&リゾート、そしてペッチャブリから1つ、サワンリゾート&ゴルフクラブ、そしてチェンマイから1つ、アティッタヤチェンマイゴルフ&リゾート、この6つの施設が発表されたということです。タイを訪問したい外国人はこの6つの認定ゴルフリゾートのいずれかで2週間の隔離検疫を過ごすことができ、そしてリゾートの環境内を移動したりゴルフをしたりすることができますということです。入国条件に関してはこれまで通りで、観光ビザや特別観光ビザなどで入国条件を満たしていること、またおそらくなんですが日本人に認められているノービザでの入国もできるかと思われます。ゴルフリゾートで2週間隔離生活を行ってゴルフを楽しみながら2週間過ごすというような方法になるわけなんですが、ある程度他のホテルよりかは料金が高くなっているようです。興味がある方は直接ゴルフコースに問い合わせをしていただければと思います。まだまだ安心できない状態ですので、タイ政府もしっかりとまだ制限をかけているところにもなりますので、今日でおおよそ新規クラスターが発見されてから1ヶ月ぐらいになると思います。この1ヶ月の間で初めの方は急激に伸びていったんですが、今はだんだん下がってきて横ばい状態になっているので、今後の新規感染者が減っていくことに期待をしたいと思います。それでは次はおまけの話なんですが、アフリカの主食についてお話をさせていただきます。アフリカの東海岸、ケニアとかタンザニアとかザンビア、ジンバブエ、そういった東海岸で主に食べられているもの、主食は何になると思いますでしょうか？答えは1番の主食はトウモロコシになります。トウモロコシなんですが、日本のトウモロコシとはちょっと違います。日本のトウモロコシは黄色いトウモロコシじゃないですか。アフリカに行くと黄色いトウモロコシより白いトウモロコシの方が多いです。特に黄色いトウモロコシは牛用の餌だったり、そこまで好んで食べないような食べ物になります。この白いトウモロコシの特徴として、黄色いトウモロコシより粒一つ一つが硬いというところがあります。そしてもう一つは甘みが少ないというところがあります。だからこそ主食となり得るのかなと思ったりもします。食べ方としてはそのまま焼いても美味しいんですが、主な食べ方はこの白いトウモロコシを乾燥させるんですね。そうすると硬くなるので、それを臼のようなものでひいて粉状にします。この粉状になったものをぐつぐつと沸き立ったお湯の中に入れていくんですね。そしてヘラのようなものでかき混ぜながら、どんどんこの白い粉を入れていくと、だんだん餅のように弾力が出てきます。そして水分がある程度なくなって、ある程度硬くなったら出来上がりです。この食べ物はケニアではウガリと呼ばれますし、マラウイではシマと呼ばれますし、ジンバブエではサザと呼ばれたりしています。そしてみんな毎日のようにこの食べ物を食べています。私もアフリカに行くと毎日この食べ物を食べます。食べ方としてはインドと同じようにスプーンを使わずに手でこねることによって弾力が増して食感が増すんですね。そしてある程度いい状態になったら、その手に持っているトウモロコシの食べ物を持ったまま
他の惣菜、例えば野菜炒めとかそれをつまんで一緒に口の中に放り込みます。それが基本的な食べ方になります。付け合わせとしては先ほど言ったような塩と油で炒めた野菜炒めですとか、あとはトマトベースの鶏のシチューとか牛のシチューとかそういったものと一緒に食べます。この食べ物は結構お腹にずっしりくるので基本的に夜食べることが多いです。朝とか昼は食パンとかご飯とかそういったものを食べることが多いような気がします。ただこの今主食となっているトウモロコシなんですが、実はこのトウモロコシというのはもともとアフリカにあったわけではなく外来らしいんですね。もともとはアフリカにはトウモロコシはなかったらしいんです。それではもともと何を食べていたでしょうか。これはですね、昔はヒエを食べてました。特に日本で言われる四国ビエという種類のヒエを食べていました。この四国ビエを先ほどのトウモロコシと同じように粉状にしてお湯の中に入れて餅のようにして食べるような、そういった生活を送っていました。色はどちらかというとトウモロコシの場合は白い食べ物になるんですが、ヒエの場合は茶色い食べ物になります。この四国ビエで作った食べ物なんですが、これは本当にめちゃくちゃ美味しいです。トウモロコシのその餅状の食べ物も美味しいんですが、冷えで作った方が格段に美味しいです。アフリカの人たちに言わせると、トウモロコシより冷えの方が何倍も体に良くて、もうこれは薬のようなものだとアフリカの人たちは言ったりしています。日本でも昔は米は高級品でアワや冷えを食べていた、そういった時代があったと思いますが、なんか日本とつながるところがあるなと感じたりしました。ぜひアフリカに行った時はこのトウモロコシの食べ物、また機会があったらこの冷えの食べ物を試してみてください。めちゃくちゃ美味しいのでいい思い出になると思います。これからもこういった海外のちょっとした話とか反響があればやっていこうと思います。今日はタイのコロナ情報とまたゴルフ検疫の話、そしてアフリカの主食の話をさせていただきました。まだまだ日本もコロナ、ここが踏ん張りどころというところですが、皆さんもお体に気をつけて良い日々をお過ごしください。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。